ならどっちが嫌？エアコンか冷蔵庫。今の時期エアコンも壊れんの嫌、冷蔵庫も壊れんの嫌、どっちの方が嫌か。悩ましいね。冷蔵庫の中に入ってる食材全部腐ったら結構大変。そうやんな。冷蔵庫一回壊れたことあんねんけど、買った2週間後に冷蔵庫がびちゃびちゃなって全く冷えなくなったのよ。なんでかって言ったら、勝手に氷ができるやつあるやん。あれね、うちの旦那が水入れるところにラインよりも上に入れてん。それだけで全部がびちゃびちゃなって業者呼ばんと自力で直したんや。とにかく中のもん全部出して全部拭いてそんなんしてやったよ、ほんまに。